どうもチャーハンです。チャーハンを作る時の火力について、家庭用だと弱すぎるとよく聞くけど、ほんまにそうなんかということで、今回はあえて中火で作っていきます。いつも超強火でやってるから卵が一瞬で固まるんやけど、この通りしっかり卵でご飯をコーティングできた。ただパラパラには程遠いな。さらにしっかりとほぐしていく。味付けはシンプルに塩、ハイミー、黒胡椒をスリスリ。今回は煽りを控えめでしっかりとお玉で混ぜていく。ここでチャーシューを入れる。チャーシューの旨味をご飯に移すように炒めていく。この時点で火力が弱いことに対してはあまり変化がないように見える。最後にニラ、醤油、油を追加して全体になじませたら完成。今回中火でチャーハンを作ったけど、いつもとそこまで遜色なかった。卵を入れる時の温度は今日ぐらいがちょうどいいと思うんやけど、卵でご飯をコーティングしてからは高温がいいと思う。